こんにちは。6月25日水曜日、 PM テクニカル分析です。 Forex TV ジャパンの永木がお送りします。夕方のこの時間はチャートを使ったテクニカル分析で今夜のヨーロッパマーケットの値動きを予想します。今日もアセンダントの山中さんから届いたコメントをご紹介します。ユーロドルは上下の動きが激しい展開が続いていますが、冷やし均衡表の雲がレジスタンスとして効いている流れには変化がないようです。今日はこの雲の下限が 1.5617 レベルへと上昇してきますので、この雲の下限がレジスタンスとなってくるでしょう。サポートは昨夜ニューヨーク市場でユーロが買われる前の水準の 1.5525 レベルとなります。ユーロ円はユーロドルの上昇スピードの方が早かったこともあり、昨日は先週末の高値を上抜ける動きとなりました。しかし週のゾーン168円19銭から39銭で上値を抑えられたこともあり、強い地合いながらも168円台前半では足踏み状態といったところです。今日も引き続き昨日の高値圏168円38銭レベルをレジスタンスに、167円40銭レベルをサポートとする流れです。以上、アセンダントの山中さんのコメントをご紹介しました。 PM テクニカル分析でした。この後は午後7時30分から夜の FX フラッシュをお送りします。